や、撮影で行きました。そう、まだ動画出てないんですけど。あ、最近行ったの冬？11月とかですね。なんか変な感じでした。いや、2つあった。白波立ってんだ。え、結構だよ、これだって。ほら。そうっすよね。白波立ってますよ。あの、なんかその前のなんかペタペタなんか言おうとしなかった。俺が先に俺言おうかって。あー、ね、なんか重大発表みたいな。どこのコンビニ行く？ローソンとセブンがあるんですよ。うん、マジで。いや、ローソンかな。え？セブンでしょ。セブン派？いやいやいや。いやいや、まあ多分セブンも。そっち？え？え？ローソンも好きですよ。え、コーヒーどっち派？コーヒー、うん、セブン。あんま興味ないんだ、コーヒーとか。ありますよ、めっちゃ飲むし。え、セブンのコーヒーなんて水じゃん。やっぱりコーヒーローソンでしょ、全然。いや、セブンって言われてるでしょ。酸味が全然違うでしょ。コーヒー飲めればいいって思ってます。あ、そっちでしょ。ちょっと俺はね、ちょっとさすがに来られるよ、そうちゃんに、ね、それ言ったら。そっちはこうやって、これ。アイスもホットですか？あー、いや、俺はセブンはアイスが好きです。あ、アイスならわかる。ま、わかります。まだワンチャンわかるかな。ソーソンのアイスは結構水なんですよ。そう。マジで。マジで？マジで。俺もうホットってあんま飲まないんで。あ、いや、俺もねずっとアイス派だったんだけど、やっぱり北斗晶が、あの、体冷やしちゃいけないって言ってたから。内臓ね、内臓冷やすのが一番良くないって言ったら、そっから結構。いや、でも俺も
母からずっと言われてますから、俺それは。あ、本当に？内臓を冷やすな。内臓を冷やすなって本を出しかねないんですから、うちの母は。ただそれ以上に体を冷やしたんでしょ？そう。セブンアイスうまいね。いや、うまいです。うまい。うん、セブンで正解。ちょっと物申していいですか？うん。ガムシロミルク大量に入れてましたよね。うん、ガムシロ2つにミルク2つ。いや、ほんとね、そんなやつが味を語るなと言いたい。え？いや、いや、なんかさぞ 甘くて美味しい。甘みと苦み。さぞこだわりあるんだろうなって思ってたんですよ。こだわりあるよ、俺、コーヒーは。さぞ。うん。すごい、ごめんなさい、ありがとうね。全然できなかった。もう気づけて。髪の毛伸びてる。伸びました。伸ばしてんの？伸ばしてんの？マジですか？はい、待望の洗車動画ですよ。いやー、もうついにですね、僕もデビューできると思うと、うん、いやーね、洗車動画をやってくれっていうね、要望がめちゃくちゃ多いんですよ、うん、これ、うん、トヨタのパールホワイト、アルファード、ベルファイア、ハイエースなどの一部のパールホワイト塗装剥離が確認されている。あ、いや、え、大丈夫？やめとく？やめとこうかな。他行こうか。うん、ちょっとね、ヤス君の車は、まさに該当するす、アルファードのパールホワイト。だからそこの洗車は、ちょっとね、塗装剥離が確認されるっていうことで、ちょっと今ここ来たんです。ここどこですか？エネオス？エネオス。エネオスをちょっとね、やろうと思ったドライブスルー洗車みんな楽しみにしてたんですけど、そう、ちょっとできないな、これは。ちょっとここ見送ろうと思います。せっかくね、みんな楽しみにしてた、洗車動画。申し訳ないな。うん。現場からは以上ですね。